声優の浅沼慎太郎がファッション誌オッジ4月号の声優連載耳恋推しの声が聞きたくてイコールハートに登場した30歳新人ですは多めに見てもらえない声優だけでなく演出家や脚本家俳優やコピーライターとしても活躍し今や様々なシーンで求められる人となっている浅沼だが実は声優としての活動を始めたのは30歳の時自身が立ち上げた劇団を解散させ自暴自棄になっていた中アニメのオーディションに合格し遅咲きながら声優デビューを果たしたという